富士緑道は静岡県富士市に位置する公園。旧美濃延線廃線跡地を利用した約2トルの長さにも及ぶ遊歩道。敷地面積は1.97ヘクタール。うるうい川付近にある富士緑道案内図1969年の美濃延線富士駅入山正期間の経路変更に伴い廃線となった敷地のうち、車道にならなかった旧本市場駅付近から、 現在のミノブ線と合流するルーイ川付近までの約2キロメートルを再活用した公園。1985年に完成した。陶器場は公園であるが、廃線跡地という地形から石畳を中心とした遊歩道とし整備され、沿ンは名前の通り植木や季節の花が植栽し、所々に椅子やアスレチック用具などが設置されている。自動車や オートバイなどの車両は通行できない歩行者専用路となっているため、通学路や散歩道として利用されている。旧見の部線は単線であったため遊歩道の幅は2メートルから4メートル前後であるが、旧立堀駅の島式ホーム跡地は、広場として遊戯施設、トイレ、ゲートボール場などが整備され、一般の公園として利用されている。 また旧立堀駅進入手前では遊歩道がポイントの形に沿って分かれており、当時の線路の面影が残っている。なお、旧本市場駅の跡は残っていない。ありがとうございます。